さん、こんにちは。英語コンティアムへようこそ。今日は、アジャセンシマトリックスについて学びます。表を使ってグラフを表現するとても簡単な方法です。学生や初心者にぴったりな内容です。さあ、始めましょう。グラフ表現とは何ですか？グラフとは非線形なデータ構造で点、ノードとエッジから構成されています。点はノードと呼ばれることもあり、エッジはグラフの中で2つのノードをつなぐ線や悪です。より正確に言うと、グラフは点の主語 V とエッジの主語 E から構成されます。グラフは G、V、E と表されます。グラフを表す2つの方法があります。アジャセンチマトリックス、アジャセンチリストです。では、今日はこの2つのうち、アジャセンチマトリックスについて話します。じゃあ、アジャセンチマトリックスって何でしょうか？アジャセンチマトリックス、グラフを表すための正方形の二次元配列を N by N、N はノードの数です。セルにはエッジがある場合は、1またはウェイトない場合は、0が入ります。これにより、ノード同士のつながりを簡単にチェックできますが、スパースなグラフではメモリをたくさん使うことがあります。エジセンチマトリックスは二次元エレでインデックス I と J のセルにはノード I からノード J へのエッジの小方が入ります。では、ノードとエッジがどのように表されるかを見てみましょう。左側にはグラフがあります。緑の丸はノードまたは vertex とは呼ばれます。ここではノードは0から5までの番号がついているので、全部で6つのノードがあります。1、2、3、4、5、6です。ノードをつなぐ線はエッジと呼ばれます。これらのエッジはノード同士のつながりを表しています。このグラフには9つのエッジですが、ノード同士のつながりは9つあります。1、2、3、4、5、6、7、8、9です。右側には同じグラフのエージェンシーマトリックスの表現があります。ギオと列は0から5までのノードを表しています。もし2つのノードの間にエッジがあれば、セルの値は1です。エッジがなければ、セルの値は0です。例えば、ノード0がノード1につながっていれば、マトリックスの0、1、値は1です。ノード0がノード5につながってなければ、0、
5の値は0です。では、次のものを見てみましょう。ここでは、アジャセンシ、マトリックスと呼ばれるテーブルを使います。用途列はグラフのノードを表しています。それぞれの利用は始まりのノードを表します。それぞれの列は向こうのノードを表します。もし、アジャセンシマトリックス利用 by 列の値が1であれば、2つのノードの間にエッジがあることを表します。値が0であれば、エッジはないことを表します。例えば、ギオ1列0の値が1であれば、ノード1からノード0へのエッジがあることを表します。同じように、ギオ2列3の値が1であれば、ノード2はノード3につながっています。マトリックスは必ずしも対象ではないので、これは直方グラフを表しています。つまり、エッジの方向が大切です。このように、アジャセンシマトリックスは二次元アレイを使ってグラフのつながりを管理するための整理された方法です。次は簡単なグラフの例を見てみましょう。これは無方向グラフで、エッジには方向があります。つまり、ノード A がノード B につながっていれば、ノード B もノード A につながっています。左側には、ノード A、B、C、D と E のグラフが見えます。丸はノードを表し、それらをつなぐ線はエッジを表します。例えば、ノード A はノード B、C、D につながっています。ノード D にはセルフルフがあるノードが自分自身につながっていることを表します。右側には同じグラフをエジャセンシマトリックスで表しています。ギオと列は A から E までのノードでラベル付けされています。値が1であれば、2つのノードの値につながりがあります。値が0であれば、つながりはありません。これは無方向グラフなので、マトリックスは対象です。つまり、A と B の値は B と A と同じです。D と D の値は1です。なぜなら、ノード D にはセルフルフがあるからです。もう一つ見てみましょう。左のグラフを指して、これは直行グラフで、Directed Graph、エッジに矢印があります。Vertex は A、B、C、D、E です。それぞれの矢印は2つの Vertex の間のつながりの方向を表します。A から B への
エッジがあります。だから、A、B とかと書きます。A から C、A のエッジがあります。C から D、A のエッジがあります。D にはセルフルフですが、自分自身につながっています。B から E、そして D から E、A のエッジもあります。右のマトリックスを指して、このテーブルはエジェセンシマトリックスと呼ばれます。擬用は始まりの vertex を、列は終わりの vertex を表します。擬用の vertex から列の vertex のエッジがある場合、値は1です。エッジがない場合、値は0です。A から B へのエッジがあるので、擬用 A 列 B の値は1です。A から D へのエッジがないので、値は0です。D のセルフルフは擬用 D 列 D の値として1で表されます。まずは利点について見てみましょう。シンプルで実行が簡単です。2番、エッジの増座が早いです。3番、ノード同時のチェックが素早いです。最後に、ハードウエアクスラレーションです。次に、デメリットです。スペースの非効率性です。2番、コストのかかる頂点増差です。3番、遅い近隣検索です。4番、動的グラフには柔軟性がないです。では、私が話したのは少しだけです。こういうメリットとデメリットはもっとたくさんがあります。皆さんも自分で探して学んでみてください。では、このビデオで皆さんにアジェセンシマトリックスが何かをよく理解してもらえたと思います。皆さんも自分でセルフスタディをして、これらのことを学んでみてください。なぜなら、このレッスンはとても役に立つからです。では、次のビデオでまたすぐに会いましょう。何か質問があればコメントしていってください。では、皆さん、さようなら。